が湧いてたって開けてびっくりですよ。あ、雲もね、天井いっぱいあったし、すいません、お願いします。おはようございます。すいません、失礼いたします。お願いします。よろしくお願いします。まず、こちらに住まれてた方っていうのはどなたになるんですか。娘様、お父さんとお父様がお二人でここに住まれてたということになるんですかね。はいはいはい、で今回、ご依頼いただいたきっかけなんかをお伺いしたいんですけど、どういった経緯で片付けるっていうことになったんですかね。お父さんが亡くなったので、はいはい、家整理と、でも家賃も払えないんで実家に戻る。実家の方に戻る、はい、でお母様が今回お手伝いに来ていただいてっていうことになるんですかね、はいはい、で結構この散らかってる状態にはなってると思うんですけど、はい、どういった経緯でこういう状態になったのかとかっていうのもお伺いしていいですかね。匂い的なこととかも出てきてるとは思うんですけど、はい、入った瞬間に結構虫の方とかも空いてたっていうのを聞いたんですけど、うん、それ言ったらどういう状態で、バルさんも炊けへんかったみたいやし、はい、来てからは2回炊いたんですけど、はい、それでもなんかすごいって、結構じゃあゴキブリが湧いてたって、うん、開けてびっくりです。あ、クマもね、天井いっぱいあったし、はい、うん、食べ物とかそういったものを片付けていくのが苦手だったってことですかね。そうですね、もう毎日行ってその日食べるのだけ買ってたみたいで、はい、出しっぱなしとか食べ物とかを出しっぱなしにしてて、ラップも製品だったみたいな感じ、はい、で、ね、結構虫が湧いてたっていうことになるんですか。山ゴミとか処理をあんまりしてなかったのか、はい、お母様が久しぶりに来られた時にもう 8年ぶり。あ、はいはいはい、九州にいてたんで、はい、で亡くなって調子悪いいうことで連絡もらって、で入院になったんですよ、お父さんが、はい、でもうね、一人でおられへんからずっとここで通ってきてて、うん、でもこもこも掃除はしてて、やっぱりね、もともとがすごいから、これはもう手に負えない。そうですね、匂いは結構出てると思うので、ね、マルさん3回炊いたって言ってたんですけど、結構まだ死骸とか、ちっちゃい赤ちゃん卵みたいなのが床にも落ちてるのが見受けられる。コーヒーの粉かなと違うから糞とかがそういうことになってたってことですよね。わかりました。じゃあ今回いるものと、はい、いらないものっていうのはもうある程度決めていただいてるんですかね、はいはいはい、いるのはカバン類ですね、はいはい、いらのはもう食器は全部積み上げてます。わかりました、はい、いらないのと入れるものまたお伺いさせていただきながら片付けていきますので、はいはいはい、すいませんけど本日はよろしくお願いいたします、はい、よろしくお願いします。ありがとうございます、はい、上がらせていただきます。失礼します。じゃあまずいるもの、いらないものっていうのを確認していきたいんですけど、はいはい、この通路にある積み上げていただいてるもの、もういらないです。すべていらない形になります、はいはい、傘2本だけ、わかります、これだけじゃあ後で取っておきますね、はいはい、でここのキッチンの方なんですけど、はい、いらない、ここの上も全部いらない、はいはい、ここダイニングテーブルの上に置いてるのは今いらず何個かある感じですかね、はい、これわかります、これ仏壇やから、これも入れるやつで、はい、いるやん、わかります、はい、であとこっちのお部屋なんですけど、はい、カバンだけです、タンスはいらない、このカバンだけ置いとくやつで、タンスとここの家具と、このテレビはいい、テレビは持っていかれるやつですね、はい、で、あとこっちの線を、これはいらない、下もいらない、いらない、口の中もいらない、ここの中じゃ全部いらないですね、はい、カバンとか衣類とか、はい、結構そうがいいかな、入れやつだけまた後で一角に寄せていくんで、はい、ここの上がいるやつですね、はい、分かりました。あとじゃあベランダとかもこれ、はい、いらない、細々したやつ置いてるのは全部いらない感じですね、はいはい、分かりました。じゃあどんどん片付けていって一気に運び出ししていくので、はい、はい、お願いいたします。お願いします。はい、お願いします。特にいらんで、はい、イケメンぞろい、りょうちゃん嬉しいな。じゃあよろしくお願いいたします、はい、お願いします。お願いします。いるやつからちょっと分けていって、はい、もうごっちゃにならないように、はい、そういうようなものがね、ちょっと向こうの部屋に移動していきますね、
3号ぐらいで、まあ、僕らの中で片付けてるので、わかりました。着るやつ、ちょっとさっき出して行ってきますって。あ、はい。今、持っておくものとかはないですか？もう積み込み全部していっちゃって、カバンだけ置いていく、それカバンだけ置いておきます、はい、それ以外は大丈夫、はい、これ2つだけ、はい、それだけじゃ、はい、今持っておくもので、はい、あとここのベッドの上のやつも全部持っていかれるやつでよかったですかね、はい、あの下布団だけ、この2つ、この後ろのだけもいらない、いらない、はい、じゃあこの上とここのやつ、はい、持っていかれるやつ、はい、で細かなものとか後で段ボールとか袋に入れていきますので、はいはい、あれ、あれ、布団はいらない、はい、ここもいる分ですよね、はい、いる分です。じゃあこっちのお部屋であといるやつがこのお布団だけ、はい、入っていくやつ、はい、入っていくやつ、はい、はい、で今分けてるのは、まあ、プラスチック、まあ、服ゴミ、燃えるゴミですね、まあ、あと、平らボイルで使えるカバンなんかを仕分けしていってます。でこれは衣類で使ってるんです。あの、虫系でいうと前言ってた神社、お寺が一番やばかった。いや、団地、団地なんですけど、今日もう冗談抜きで1000匹以上あの、それは G が G が、いろんな種類の強い G の G ゴミ屋敷みたいな感じだったんです。お客さんが食べ物とか生ゴミとかをそのままバーッと袋詰めしていって長年放置してたやつ、うん、で僕見積もり行った時に全然気づかなくて、なんか、まあ、おるやろなと思ってたけど、うん、匂いとか回ったんで、ただやっぱりその見積もりって後日作業になったんですけど、その後日作業までに人がおらんくなった時点でものすごい数が出てきて、袋の中から、もう床も横も天井も多分人が見る一生分のやつは絶対そこにかけられてで、まず作業する前にガルさん対してやったんですけど、巻き針って弱るとなんか上に上がっていく習性があるらしくて、上に上がっていって天井で力尽きて型にポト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 落ちてくる。そこがもう僕もともと巻き針の役なんで、すごい作業するまで時間かかりました。もう見慣れてるけど、さすがにインパクトが見慣れてるレベルじゃなかったあれは衝撃映像これ押し入れの中からミシンとか出てきたんで、そこも大丈夫です。斜めのミシン持っていきますこうおるっすよね。こういらっしゃいますね。いらっしゃいますね。やっぱキッチンしてはどうしても多いですね。あの油とか食料品がその調味料とかで。うわあ、おいしいみたいなのできた。この食卓は万年ですよね。いらないです。次のとここんな広いの置かれる。外さないと運べない。そうですね。そう、通らないと思うんで、外していきたいと思います。
処分ですね。ここら辺の着物とか帯とか大丈夫ですか？これあ、すいません。セットのりこれじゃあ持っていくやつでよかったですか？これ運搬です。これ運搬です。ここらなんかちょっと細々出てきた、はい、昼行きそうなやつなさそうです。ゴキブリの糞が入っちゃってますね。他は大丈夫そうです。これ小銭が。昔のもんですかね。そう、多分古そうな感じですね。うん、もうビニール袋も。もう劣化して。劣化。お父様がね、いらっしゃった時のものって感じですよね。あ、そうですね。ゴルフ道具とか男性用のっぽいですね。全部。さっきの車チェーンですかね。あ、そうですね。ね、あの。がすごくてびっくりしてます。ね、たくさん来ていただいて、あんな組み立てのあれが外したら妖精もね、大変ですね、やっぱり。ご心であるんです。女性2人やと余計無理ですもんね、やっぱりどうやってもね。スタートして大体1時間経ってないぐらいなんですけど、はい、もう終わりそうな感じですよね。あとは仕上げていく感じです。
それ大体終わりですか？そうですね、もう大方目のついて玄関前の廊下とか掃除させていただいてて、あとは運搬が、ご近所なんでそれのお手伝いだけして終わりですね。すいません、本日はありがとうございました。お疲れ様でした。ありがとうございます。一応作業時間でいうと大体1時間ほどではですね、早かった。ありがとうございます。助かりました。じゃあ何もない状態になりましたけど、はい、とっても早くて、他も1回連絡したことあるけど、もっと金額高いこと言われたから、はい、2回目、それかけて、次に来たんで、はい、安いか良かったなと思って、はい、スピーディーやし、なんか書いてある通りやな。ありがとうございました。はい、不安な点って結構やっぱ多いですよね、こういった業者って。そう、電話かけるのもドキドキで、どれぐらい言われるやろとか、金額的なのもあるしね、うん、ましてやね、もう今業者ってすごい数多い、車のとこもね、飽きる歌ありますもんね。だから、いやー、それを信じたらいいのと思って、うん、はい、名前がね、ポストに入ってたんですよ、チラシ、チラシ、はい、で、ため取って押す予定やったから、どれでもいいねんけどね、安い方がいい。次はね、まあ、娘さん一人で住むわけじゃないで、うん、お母さんと一緒に住まれるって、ね、もうみんないるいるって言うと、一個も片付かないんですよ。まあちょっとずつね、多分一気に捨てるってなると、やっぱどうしてもしんどいんで、ね、ちょっとずつ、ちょっとずつ。本当に良かったです。ありがとうございました。ありがとう、こちらこそありがとうございました。動画の方もご協力いただいて、はい、はい、また今後も何かありましたら、はい、お願いいたします。すいません、ありがとうございました。すいません、ありがとうございます。すいません、じゃあ、ありがとうございます。お願いします。お願いします。気をつけてください。お願いいたします。はい、お願いします。まあ、一応運搬先の方に到着しました。一応このガレージの部分に荷物を置いていくらしいので、で、運搬組は今日2人で来させていただいて、午前中ちょっといっぱいいたんですけど、あとはもうみんな回収の便だったり、もう午後もちょっと詰まってるので、今から2人で荷物の方をここに直していきます。お願いします。お願いします。うん、いいよ、もうこれ渡してくれて。お、これで荷物の運搬は終わりました。もうすぐご近所だったんで、台車で転がしながら、まあ、あいにくの雨だったんですけど、まあ、距離は近かったので、スムーズに終わりました。ありがとうございます。お疲れ様です。今回、片付けと処分と、荷物のお手伝い、もう今作業の方完了いたしました。これからまた僕ら UO の便があるので、どんどんこれからも行ってきます。で、今回の動画また皆様ご覧いただいて、いただければ、チャンネル登録とグッドボタンの方またお願いいたします。で、これからも動画頑張っていきますので、またよろしくお願いいたします。